スのオリーセ、ビップシックスが電撃引き抜きへ。リバプールフットボールクラブがマイケル・オリーセに対してオファーを提出すると認めた大きなニュースです。いきなりオリーセ。オリーセ入札来ちゃー。オリーセはマンチェスター・ユナイテッドを選んでしまう感性の持ち主っぽいから期待してない。まさかここでオリーセとは。オリーセ入札マジ？本当なら嬉しすぎる。マジかよオリーセ行くんか。なおオリーセは昨季プレミアで19試合10ゴール6アシスト。まさかオリーセ？実力は間違いないけど、移籍前に怪我してる選手ってまあ怖いよね。オリーセは怪我多いから費用対効果的にどうなのか。もし今日オリーセ関連の報道が他から出たならガチ感はあるけど懐疑的だな。インディーも偽情報流されてる可能性全然ある。スカワイランテ、チアゴでコリゴリ。てかパレスもエゼとオリーセ抜けたらさすがにわかんないな。エゼ、オリーセがいなくなったらまた勝てない時期のパレスに戻ってしまうような。パレスに鎌田移籍したけどもしかしてエゼ、オリーセ来季いないんじゃ。オリーセ放出はもともと規定路線。オリーセチャチャチャ、オリーセチャチャチャ。